は隊員の体を思いとともに車両のエンジンなどを温め、不具合がないか確認を行っています。さあ、それでは皆さん、本日走行を披露する高速路隊の精鋭爆弾8名の隊員のご紹介を行います。向かって左より隊員拍手をお願いいたします。荒牧部長、拍手をお願いいたします。工藤隊員、出口部長、首藤部長、後藤隊員、信原部長、ラストは内田隊員です。ソリヌ走行を行う隊員の応援をよろしくお願いいたします。拍手をお願いいたします。暗闇走れる次を任せても明日には見えていたよ。一度は前ではサマーにして誰かのために生きられるなら一度には前ではサマーにして何も怖くない。人を見れば触れないで死ぬもなんで終わったこの街で優しさに痛くはない優しさ君だけが守れるものどこかにあるさ優しさ一人でも気づいているものに戻すよ。
これを待って胸まみで以上でドリンク走行を終了いたします。皆様盛大な拍手をお送りください。さあ高速度の女性トップガン8名のドリーム走行でした。拍手をお送りください。ドリーム走行で最も重要となるのは周囲の状況や同僚の動きをよく見て相手を思いやることです。この会場にお集まりの皆さんも普段車やバイクを運転されることがあるかと思います。そろそろ相手を思いやる気持ちを持ってハンドルを握っていただきたいと思います。皆さん一人一人が学んで右のだけこう安全